始まりに遡る。誰も知らない原始の世界、それがある争いが元で三つの世界が分かれた。光と闇、そして混沌。その混沌の世界として誕生したのがこの人間か。静かに下界を見守っていた。彼の観測が事象を確定し、観測あるがゆえに世界はその存在を認める。想像する神の力そのものだ。だが自我を持たない未熟な人間たちは自らが持つ世界を司る力を二つ持って、それぞれを人間たちに委ねることにした。光の虹、闇の火。
神のように二者に分かれて持つこと、人間たちに選択の概念が生まれ、欲しいわね。人間たちは自らの道を選び、自我に目覚めている。かくして我々人類は考える葦となって、偉大な繁栄の大きな一歩を踏み出したのさ。生き残りがいたなんて聞いてないわ。おしゃべりはお気に入り。私が会った賢者はおしゃべり好きの男だったけど、
逃がしはしない。共に果てることが私の使命なのだ。お前は約束を果たしてくれた。ありがとう。そしてさらばだ、我が娘よ。だがその賢者の司る光の右目がこの世から永遠に失われた。最後の賢者の命とともに。